皆さんこんにちは。シャンプーソムリエよしきです。今日はシャンプーコンサルのね実践をちょっとやりたいと思います。今日は大阪から来ていただいたお客様で一さんです。はい、一さんです。よろしくお願いします。年齢とか聞いて大丈夫ですか？28歳ですね。28歳。僕と一回り違う、ね、お客さんなんですけど、たまに大阪から来ていただいて、今日はせっかくなんでちょっと最近動画を撮ってるから、シャンプーも聞いてみたいということだったんで、実際シャンプーコンサルの、どんなことがあったのかっていうのをね動画で撮って説明したいなと思っております。はい。もしねその自分のシャンプー迷ってるよとかちょっと参考にしたいなっていう方いらっしゃいましたらね、こういうのも参考になるかなと思いますんでよろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、ありがとうございます。まずね僕が言いたいことというか、合ってないシャンプーを使うと、やっぱりいろんなデメリットが出てくるというところがあって、トラブルがなければ全然基本的にはいいと思う。別に困ってることないよっていうのがあれば全然いいんだけど、ちょっとしたこれちょっと気になるなとか、そういうのあるじゃないですか。あります。そういうのをシャンプーの仕方なのか、シャンプー剤自体を変えるのか、それで解決できることがあるので、いろんな方の状態を見てコンサルしていくっていうのはうちの、やり方なんですよね。なるほど。そうまず一さんがどういう状態だったか、普段はどんなシャンプーを？普段は、ネットとかでしかねやっぱ情報とか見れないから、プルスオさっきね聞いたやつね。そうさっき言ってたやつで、なんかそれこそ美容系の YouTube やってる方とか、インスタ TikTok やってる人とかが、いろんなそのメーカーある中で、プルスオだったらその市販品の中では比較的使いやすいんじゃないかって言われてたから、とりあえず使ってみようっていうので使ってましたね。なるほど。情報収集源としては YouTube。そう基本動画で。それでなんかいいシャンプーないかなっていう。そう新しいなんかシャンプー新しいの変えたいなと思ってたけど、何を調べればいいんかなっていうなった時に、なんかネットで調べるとネットって結構古い情報多かったりとかするから、YouTube とかそういう動画媒体の方が結構最新のもの多いなっていうのを思ってたから、確かに更新されると上に出てきますしね。で探してみた時に、どこも一律でプレスオはそんなに悪くないんじゃないかなみたいな評価してたんで、じゃあちょっと使ってみようかっていうので、なるほど。使ってみたと。いろんなチャンネルとか情報を見て、出てるのが多かったってことか。プレスオっていうシャンプー。名前がよく出てたし、言ったら格付けみたいなランキングみたいなの出すチャンネルとかもあるから、昔僕もやってました。やってました。その中で基本的に上位に入ってくるなっていうので見てたので、じゃあバーッと見てよく名前が出てきて、悪くなさそうだっていうので選んだってことですよね。そうです。分かりました。でなんかそれを使っていて悩みとかはなんかありましたか？そうですね。もともと使ってたやつよりは、多分そのフケとか僕出やすい。さっきも言ってましたよね。髪質的にというか肌質なのかわかんないですけど、フケ出やすかったんですけど、その辺はそこまで悪くなかったというか、使用感良かったんですけど、一番は洗い流しの時、結構残るというか、なんでこんなにベタベタするんだろうなって、その分ツヤは出てる感じはするんですけど、結構そこが気になったところではありますね。いつもよりシャワーのしてる時間長くなってるなっていうのを感じましたね。老けが多分出やすかった、ちょっと診断してみてとかいろいろさっきも聞いてみて、実際頭皮見てみて思ったのは、さっき最初は老けが出やすかった、でもこっちに変えたらそんなに出なくなったよ、だけどちょっと重いのが気になったってことですよね。でおそらくなんですけど一番最初って多分普通にドラッグストアとかで売ってる、割と手に入りやすい、価格もそんな気にせず買ったシャンプーだったんじゃないかなと思うんですよ。そうですね。で大体そういうのって強いんですよね。パワーが強いものが多いんで、頭皮の油分とかを取りすぎちゃって、老けが出たり乾燥したりとか、あと痒かったりとか、ひどいと荒れちゃう人とかもいるんですけど、そういう状態だったのをちょっと保湿感が強めのものに変えたから老けは出なくなったと。そうですね、っていう多分仮説。今使ってらっしゃるシャンプーをちょっと見てみたら、しっかりと保湿成分があって、要は髪の毛に対しての保湿成分もしっかり入ってる上に、パワー自体はそんなにないんですけど、ツヤツヤ感が出るものが結構入ってるんですね。それの成分がちょっと重すぎてかなりしっかり流さないとツルツル感が強すぎるというか、エモリエント感っていうんですけど、そのツルツルする成分が残りすぎちゃってたのかなっていうのが
なるほど、あって、これよくあるんですよ。市販のシャンプーで効果を上げようと思ったりとか、あとは、サロンのオリジナルシャンプーとか、ネットで売ってるシャンプーとかもそうなんですけど、有効成分っぽいものをかなり盛りすぎて良さそうなものをめちゃくちゃ持って重くなりすぎちゃう。これも入ってますあれも入ってますみたいなパッケージに書いてたりとか良さそうに見えるので結構盛りすぎちゃう傾向があるんですね。でそういう時に出るトラブルが、一切荒れたりはしなかったけど、ペタンとしやすかったりとか、ひどい人だとその成分が残っちゃって、トラブルになったりもするっていうのは一つあることなんですよね。対策としてはよく流すこと、よく流してあげると流れるからいいんですけど、残りすぎちゃうと結構流すのも大変。結構大変ですね。だからワンプッシュで、いつもね洗ってるんですけど、結構トリートメント落とす時と同じぐらいの時間かかってるのかなって思ってて、使用感としてはツルツルするようにかなりそういう風にできてると思うので、逆に言うとやっぱ残りやすいんですよ。じゃあ今ちょっと最初の何使ってたのかっていうのと、診断で分かったことみたいなのを今お話ししたんですけど、実際僕が今診断してみてシャンプーしたじゃないですか。どうですか？ざっくりした感想でいいんで。そのやり方とかちょっとおすすめしたシャンプーの使用感とかちょっとどうだったかなっていうのを聞いてみようかなと思うんですけど、多分乾かしてもらった時の髪の毛の軽さ、なんかもともと使ってたやつだと、結構乾かしてもそのしっとり感が残るから、結構なんだろうペタンってなってしまうというかだったんですけど、今そのおすすめしてもらったやつで試したやつだと、結構本当にサラサラとしてるというか軽いので、使用感めちゃめちゃいいです。今ノーセットの状態でわざとやってるんですけど、もともと使ってるって言ってたシャンプーが結構重かったし、保湿が高かったんです。でもあんまり強いのだとフケが出ちゃう、乾燥しやすいっていうから、保湿成分はかなり強めに入ってるけど、でも他の成分でバランスをとって軽さも出てるっていうものを選んだんですね。なので、安全に洗ってもらって、しかも重くなりすぎないような処方のものを選びました。例えばシャンプーを選んでも、こういうのは NG な洗い方なんですよみたいなのあるんだけど、なんかさっきゴシゴシこすらないねって言ってたじゃん。そうシャンプーね最初、頭洗ってもらった時に、ガシガシっていうか、洗わないねって話してて、どっちかというと本当にマッサージというかヘッドマッサージのぐらいでしかやってなかったんで、洗ってるのかなみたいな感じではあったんですけど、でも気持ちよかった。めちゃくちゃ気持ちよかったもうこれでシャンプーだけでいいです正直髪切ってもらいましたけど、シャンプーだけで帰ってもいいんじゃないかなみたいな、もういいんじゃないかな今日はみたいな。言うなればちょっと短いヘッドスパぐらいのイメージなんだけれども、僕も昔よく昭和からの美容室で働いてたので、もう結構がっつりガーってこすってたの。でこすっちゃうと何が起こるかっていうと、摩擦で頭皮が傷ついちゃうんですよ。で特にさっき乾燥がって言ってたじゃないですか。そういう方は特に指のその摩擦でこすってしまうと乾燥、傷なんで要は。乾燥は悪化しやすくなっちゃうんですよね。なので保湿感の高いものを使いつつもこすらない、濃密な泡をいっぱい立ててあげて、でそれで泡と頭皮の間をこう混ぜ混ぜしてあげるというか、転がしてあげるようなイメージで汚れは落ちるので、じゃああんまりその手のひらとかその指とかで落とすっていうよりかは、泡で全部落ちちゃう。泡でこういう昔のシャンプーの CM とかでさ、こうやって洗ってるやつあったじゃないですか。イメージですね。泡転がすみたいな、ゴシゴシみたいな。ゴシゴシは絶対ダメ。ダメなんだ。ダメ。ゴシゴシは拭けるシャンプーって言ってるんですよ。なるほど。そうで余裕があればさっきみたいにちょっと頭皮をこう自分で動かしてあげると、血流とか、リンパとか、いろんなものがこう適正にね、働いたりするんで、ちょっと顔が明るく見えたりとか、なんか目がパッチリしたようなイメージになるじゃないですか。いやなりました嘘じゃないですよ。感覚的にね、やってもらった後にね、切ってもらう時に台移動した時に、なんか視界広くなったなっていう感覚は若干あったので、それはあると思います。だからそういうシャンプーの仕方と、あと適正なシャンプーを選ぶことでだいぶ自分の、スタイル作りとかも楽になるし、なんか悩み、ちょっと重すぎて流すのめんどくさいんですけどみたいのが、トラブルはないけどそれが悩みだったじゃないですか。正直ありました、市販のは特に、こんな流してんのに残るのっていうのもあるんですよ。昔僕はやっちゃったというか、
ちょっとなって思ってたのが、すごい紹介したシャンプーが似たようなアラニンベースのシャンプーで、イさんが使ってたやつのね、保湿感が高いものがあったんですね。で、これ市販、当時まだそういうのあんまりなかったんで、市販でもこういうの選べるようになったんだなと思って紹介したのがあったの。おすすめのシャンプーみたいな。でもシャンプーソムリエはシャンプーの前後って3分流してくださいみたいな案内をするんです。基本3分ぐらい流さないと洗い流し足りないよって言ってるんですよ。数人でそのシャンプーを解析したりチェックしたりした時期があったんですよ。したら3分流してるのに残りが気になるぞって3分も流してるのにそうなったの。ほんでブログで書いてる方いらっしゃったんですけど、4分半ぐらい流してやっと適正なその残留量になったイメージだったっていう。あくまでイメージだし、僕らの検証結果なんで、全員がそうとは分からないけれども、僕らの満足いくのだともうそのぐらい流さないとっていうのが1回あったので、なんかそれから気軽にやっぱりおすすめするのは難しいな、本質とちょっとずれちゃうなっていうのがあって、ちょっといろんなこと考えながら今動画作ってるんですけど。なるほど。そうなんですよ。今回は、保湿感もありつつ、軽さと、あと香りが結構そう良かった。そう僕もねこれ今ちょっとテストで使ってみてるんですけど、すごく良くて、で泡立ちもいいし、しっかり流せばツルツルした質感でサラサラしてるんですけど、重くないっていうのが結構特徴で、使い続けても頭皮とか髪が疲れないようなイメージ持っていただくといいんですけど、だから連続使用していって、すごいいい結果になってくればいいなって思ってて、僕もテスト中なんですね。でもすごい合うと思ったんで今日は使わせてもらって、どうですかこれ。いやめちゃくちゃ良かったですよ。気に入ったんで、今はね使ってるシャンプーもあるんで、それ終わったタイミングぐらいでちょっと試したいなっていうのは。確かに確かに。でもちょうど今ね僕もモデルさん募集してるんで、このシャンプー気に入った人、良さそうだな、合いそうだなって思った方で、ちょっと使ってみたいっていう方にはちょっとモデルというか、フィードバックも欲しいから、確かに確かに、それでちょっと協力してもらおうかなと思って。ぜひこの青シャンプーね、お持ち帰りいただいて、後でいろいろチェック項目を送りますんで。ありがとうございます。なんかいろんなやらないといけないことあるんだろうな。そう。はい。いろいろありますね。ちょっと協力していただけたらなと思います。はい。ありがとうございます。なんか逆に聞いてみたいこととかあります？僕がコンサルしたからいろいろ今聞きましたけど、逆にこんなんどうなんすかとか。そうですね。YouTube の視聴者さん目線に多分近いから聞いていただけると。でも一番は多分家帰って自分でこれからシャンプーしていくと思うんですけど、お湯の温度。なんかやっぱ熱い方がいっぱいなんか汚れ取れるんじゃないかなって思ってはいるんですよ、僕も。当時っていうか昔からね、部活終わりとかグワーってね熱いのでガーって落としてからみたいなことしてるんですけど、それっていいんですか？まず高い方が汚れが落ちるに関してはそれは正解です。実際やっぱ油なんで落ちます。ただあんまり高いのを超連続的に当てると今度は油落ちすぎちゃうんですよ。本当に汚れ落としたい場合は、悪くはないかもしれないけど、例えば頭皮のバリアを守りたいとか、髪のツヤをちゃんと守りたい、あとは例えばアトピーとか荒れ気味の方だったらそれは避けた方がいいかなと思いますね。じゃあ僕みたいにフケ出ちゃう人って乾燥してるからとかいろいろあるんですよ。その残留物が影響してなんかアレルギー反応みたいな酸化状態っていうんですけど、なってしまうからフケが出ちゃうとか荒れちゃうとかもあるんだけど、基本的にもうトラブルがある時点であまり高温のものは避けた方がいいかもしれない。40度以下にしていただければトラブル減るんじゃないかなと思います。僕の家、多分温度で設定できないんですよ。混ぜるタイプですか？冷水とお湯を昔のやつね。昔のやつ調整むずいんですけど、感覚的にどれぐらいっていうのはあります？なんかあんまりひどい場合は、ぬるすぎるかなぐらいでもいいかと思うんですけど、一般的だったらちょいぬるあったかい気持ちだとちょっっと怪しい。人によるからちょっと分かんないんだけど、ちょっとぬるいかなにしとけば安全ではあると。困ってる人はですよ、トラブルがあるとかかゆいとかいう人はちょっとぬるめぐらいの設定にするといいんじゃないかなって。
だからどうしてもトラブル直したい人はもうほぼほぼぬるま湯でもいいからそうそれぐらいになっといたらいい、逆に高すぎなければいいっていう。そうですね、高すぎなければ大丈夫です。わかりました、ありがとうございます。はい、はい、なんか逆に僕さっき気になったのが、さっき使用してるシャンプーを聞いた割にちょっと乾燥してるなと思ったんですよ。だから旅行中だって言ってたんで、多分そのホテルに備え付けのシャンプーとか、そこにあるものを使ってたから、ありものでこの1週間、僕ちょっと1週間ぐらい今旅行中で。そうですよね、そうですよね。でもなんかその割にはだいぶちょっと乾燥してるっぽかったなと思って、それ今聞いてみたんだけど。でも本当にそうです。個人的にも自宅でさっき言ってたシャンプー使ってる時は何もその感覚はなくて、でもなんだろう、ジムとか、あと大浴場とかスパとか行った時のシャンプーをやった後で1日次の日過ごした時になんか乾燥してるなって感覚はあったんですよ。そうなんだ。だからちょっとこれは洗いすぎてんだろうな、ちょっと乾燥してんだろうなっていう気持ちはあった上で、乾燥してるねって話言ったんで、はいそうですみたいな、ちょっとだけですけどね、ちょっと気になるなぐらいの感じだったから、おそらく旅行してるからそうだろうとは思ってたんですけど、あとこういう時の対策もあります。すごい簡単な対策なんだけど、まず1個はさっき言ったシャワーの温度ですよね。これは調節できる場合はしていただいて、もう1個は備え付けのシャンプーが強すぎる可能性がある場合は、かなりしっかりめに手の上で水と一緒に混ぜて泡立ててあげるだけでもパワーが適切になるので。そもそもシャンプーって水と空気で泡をしっかり立てて使うようにできてるんですよ。だからなんか混ざりとかが甘かったりすると結構めちょっとするじゃないですか。で局所的に例えばここにつけるとするじゃないですか、ここだけ一気に油持ってかれるんですよ。なるほど。そうだから可能だったら例えばこういうちっちゃいシャンプーボトルみたいなのあるじゃないですか。それにシャンプーをワンプッシュ入れて、水半分入れてバシャーって混ぜて、もうそこにあるものあるものを使う場合は、そのポンプだけちょっと持ってって用意しないといけないけど、それあったら半々ぐらいで入れて、それイメージですよ。だから手でやってもいいですよ。そうこうやってやって水ちょっとペッてやってこうやっておーって混ぜてあげると、強すぎても少し減力できるから、じゃあ気になる人はそういう使い方してあげてもいいかもしれない。もうシャンプーやる時なんてね、もう手に出してこのままいくから。そう行きがちじゃん。男特に行きがちじゃないですか。もっと早く洗いたいからそれ1個やるだけでも、特に乾燥毛の方とか、あとは髪結構ダメージが気になる方っていうのは、多少は守れるかなとは思う。そういう技もある。そうだからこういった時にどうしたらいいのかってめっちゃ聞こうと思ったんですよ。トリートメントって絶対あるじゃないですか、そういうところって。大体セットでついてる。大体セットでついてるじゃないですか。乾燥してるから、洗いすぎちゃうからトリートメントつけた方がマシかなと思ってつけちゃう時もあるんですよ。それって実際どうなんですか？めっちゃ洗いすぎちゃってるシャンプーを使った後に、言ったら備え付けですけど、トリートメントつけた方が良くなるのか。髪の毛自体が良くなるかどうかに関しては、おそらく良くはならないんですね。トリートメントって乾燥しているものとかダメージしているものに吸着する特徴があるんです。だから結構セットで売ってるのって昔の流れがあるんですけど、昔はパワーがすごい強いものが多かったんですよ。で油バーって取ってしまったカサカサの髪の毛にこいつつけると乾燥してるところに吸着するからすごいツルツルになった気がするじゃないですか。ツルツルしますね。あれはあくまで上からコーティングしてるだけなんで、だからその摩擦を軽減するっていう意味ではつけた方がいいかなとは思いますけど、乾燥を根本的に直してるわけではない。そうですなのであくまで化粧でいうファンデーションの役割だと思ってもらえればいいというか、男でいう整髪料、ワックスとかオイルとかあるじゃないですか。ありますね。あれだと思えばいいので。なるほど。逆に言うとリンスつけなくてもオイルでもいいんじゃないかな。確かに摩擦を軽減するっていう意味では、流さなくてもいいので、終わった後にちょっと引っかかるなって思ったら自分でオイル持ってればつけてあげて、ドライヤー前につけてあげると、最近のヘアオイルはある程度クオリティが高ければ熱に反応して効果が高まるものとかもあるから、そういう方法もいいかもしれないね。でも一番いいのは一番最初に言ってたのを半分ぐらい出して半分水とちゃんと泡立てるところの方が一番。そうですね、無料でできて誰でもできるし、どこでもできるのはその方法が一番簡単かなと思います。
旅行めちゃくちゃ行くんで、それの情報が今一番嬉しくて、本当さすがに自分の普段から使ってるシャンプーを持ち歩くことってないじゃないですか、ちょっと面倒くさいですよね、なんかじゃあちょっとボトルに入れて持っていこうかなってなるのもちょっと面倒だし、じゃあもうあれでいっかみたいな、この1週間ぐらいみたいになっちゃうんですけど、でもそれでやったら、若干マシになるっていうのがあれば、若干だけどね、全然しっかりまんべんなくできるんで、逆に言うと泡立ちとかすごいいいものが多いはずなので洗いやすいと思うんですよ。だから多少こう薄まってなんかやりにくくてもしっかりできると思うから、特にショートだったら、そこまでシビアに考えなくてもいいから、しっかり水と空気に触れさせてあげて泡立ててください。ありがとうございます。はい、ボディーソープも同じ原理なんで、本当だったら泡立て器みたいのでしっかりモコモコに泡立ててあげた方が使用感はマイルドになるから油取りすぎたりしないんですけど、めんどくさいじゃないですか持っていかないじゃんもうね、なんかようわからないやつモコモコのは持っていかないじゃないですか、家にはありますけど、なのでなるべくしっかり自分の手でやってあげるとか、もし旅行でね悩んでる人がいたら、いや、ありがとうございます。これめちゃくちゃいいなと思いました。本当、よかった。ありがとうございます。あと1個だけ。はい。多分僕も一緒ですけど、自分の言った肌質が乾燥しやすいとか、なんか油っぽいのが結構油持ちやすいのかなとかって分かんないと思うんですよ。分かんないと思いますね。なんか乾燥してる気がする。けどなんか蓋開けてみたら結構油分持ってるねとか、いろいろあると思うんですけど、なんか見分けるあれとかってありますか？本当はサロンのシャンプーとか一番合うシャンプーとか選ぶのが一番いいかなと思うんですけど、やっぱその買いに行く時間であったりとか、お金かけれないとかもあるじゃないですか。その中でできるだけ市販の中でも自分に合ったものを選びたい、それこそね、脂質よりなんか乾燥肌よりなんかで出てる中でも最低限そっちだけは選びたいみたいな人も中にはいるかなと思うんで、そこを自分で判断できるものがなんかあるのかな、ないんだったらないでどうすればいいのかなっていうところをそうですね、知れたら基本的には難しいと思っていただいた方がいいです。自分で判断するのは。はい、なんでかっていうと、僕らが見ても、なかなか一発でこうだっていうのって難しくて、僕必ず最初のカウンセリングかなり時間を使って、さっきも結構やり取りしたじゃないですか。話だけでも30分弱、もっとか、30-40分ぐらいはしてたかな。結構聞いていただいたし、なんでかっていうと、いろんな例えば食べてるものとか睡眠時間とか生活スタイルとか、もちろん使ってるシャンプーの仕方、何時間起きて何時間寝てるのかとか、でどんな食に気をつけてるのか、運動してるのかとか、いろんな今パッと思いつくだけでもこのぐらいの項目があるんだけど、多分細かく分けると100個以上あるんですよ。これを全部聞いてって、で今の状態を見て、このシャンプーを使ってこの生活スタイルだったらこの状態はこうなんだなみたいな判断をするんですよ。なるほどなるほど。結構多くて、自分で判断すると、どこがどうだか多分分かりづらいと思うんですよ。確かにそんなことまで考えて多分シャンプー選ばない。そうですよね。でそこまでは難しいと思うから、アドバイスとしては、ちゃんとしたシャンプー方法をした上で、じゃあ自分が使っているシャンプーを使ってまだトラブルがあるぞと。そうなったらシャンプーを変えるとかをまず基準にしてほしいかな。まずはちゃんと洗い方、シャンプーの適切な使い方ができているかどうかっていうのを自分でちょっとチェック、それはできるじゃないですか。そうですね。はい、シャワーの温度は40度以下にしてあげる、シャワーはしっかり3分前後で流せれば3分流す、で泡立てるためにしっかりちょっと水でマイルドにしてあげて使ってあげる。でその後もちゃんと3分流す。でこれをしていてトラブルとか乾燥が気になるっていうところで判断して、次はシャンプーのパワーを整えようっていう順番にはなるので、まず洗い方をベースにでトラブルがあったらちょっと考えるっていう感じになるかな。肌トラブルがあった時はなんか相談できる場所があります？そうですね、僕としてはやっぱりちゃんと勉強しているシャンプーソムリエさんがいるサロンに行ってほしいんですけど、僕ねシャンプーソムリエの理事に言いたいことがあるんですけど怒られるかもしれないですけどどこにどんなシャンプーソムリエがいるか今現状わからないんですよ。シャンプーソムリエになってる人はいっぱいいるけど、誰がなっててとかそういうなんか全然情報は。もともとは合格者シャンプーソムリエ500人ぐらいいるんですけど、合格者の名簿といるサロンが見れる
そのページがあったんですけど、どうやら今ちょっとないみたいで、はい、で聞いたらちょっと今は合格者の名簿しかないですという返答だったんですね。でこれじゃちょっと僕も動画で紹介できないじゃないですか。そうですね。なので今はもうシャンプーソムリエの理事だったら確実にいるからその理事がいるページを貼らせてもらいますねってなってるんですけど、だから今はどうしてもお客様とか気になった方が検索して例えば土地プラスシャンプーソムリエとかで検索してもらってしか調べることができないんですね。そうかそうか。だからなんかそこはなんかしっかりやっていただくと気になる方たちももっとこう喜んでもらえる人が増えるんじゃないかなと思ってるんですよね。そうですよね。だって今ここ熱海、ここ熱海です。ここ熱海ですもんね。僕大阪なんですよ。さっきも聞いた通り、大阪にいたらちょっと聞きたいなってもありますもん。大阪にもいっぱいあるはずなんです。けどいっぱいあるはずなんです。どこのサロンなのかわからない。今現状ちょっと検索しづらいので、なんかそこがクリアになってくれるといいなとは思うんですけど、難しいのもあると思うんですよ。なんでかっていうとシャンプーソムリエ取ったけど今はシャンプーソムリエとして活動してない可能性がある方もいっぱいいらっしゃる。もしかしたら美容師辞めてるかもしれないから一概には言えない。ただだから今現時点でシャンプーソムリエとして活動してる人たちが年一でもいいから更新して一覧になっていれば、でそれ調べて連絡してくれる人がいるかもしれないしね。だって大阪にいたら調べるでしょ。調べるし一回行ってみます。そうですよね。僕も紹介したいですもん。あ、大阪だったらあの人いるから、こうちょっと連絡してみてっていう風にできるので、そうですね。そう。なるほど。それはシステムとしてちょっと作ってほしいなと思ってるんですよね。いいんですよ。だから僕のところに来なくてもいいから、全国のシャンプーソムリエがいるところに相談に行ければ一番いいじゃないですか。そうですね。それは一番。だから今だったら熱海にしか相談口がないから僕の場合そうなんですけど、そうですよね。多分今これ見てる人もじゃあ相談するのここだけってなっちゃうから、いっぱいいるんですよ。だから信用できるシャンプーソムリエ何人もいて、ただやっぱり美容師さんって忙しいから、発信まで時間使える人ってあんまりいないんですよ。だからなかなか難しいかなとは思うんですけど、なんかそこだけねちょっとクリアになるとみんな喜ぶ人が増えるんじゃないかなと。はい。なるほど、ありがとうございます。思ってます。僕の要望になっちゃう。とりあえず今すぐに何かトラブルあってちょっと相談したいなっていう時は連絡しても大丈夫なんですかね。そうですね。今のところ対応が難しいから、コメント欄でコメントいただければ。じゃあそれに対して動画とかそうですね。それで例えば参考にさせていただいて動画で回答するみたいなのも今はできるので、直接やっぱりそのリアルタイムでっていうのはなかなか難しいから、こういう悩みがあるんですけどっていうのとかを書いていただけるだけでも可能性はその動画で回答できるものはしたいなと思ってるし、こういう声が多いんですっていうのが分かればちょっと上に掛け合ってじゃないですけどこういう意見があるんですけどっていうのは挙げられるので、なるほど。だから困ってる方の声はやっぱりすごいそれは宝というか解決したいですし、僕らはねやっぱり喜んでもらってなんぼなので。でもとりあえずこの動画のコメント欄に悩みがある人はそうですね、こんなの悩みがあるんですけどっていうのはあれば回答できるものはしていきたいなと思ってます。はい。らしいです。はい。ありがとうございます。そこちょっと聞きたかった。はい。そうだよね。相談する相手がやっぱり欲しいというか、そうですよね。信頼できる人が欲しいっていうのがあるので。前はそのね、これどうですかみたいなこういう悩みがあるんですけど、逆に僕のこれをやったらなんかこういう結果になったんですけどどうなってるんですかみたいな。逆にね。なんかお叱りを受けたりしたんですけど、だから結局見て話して、しかもフィードバック、これダメだったらこうかもしれないですねみたいなフィードバックをしながらやっぱ長く付き合わないとやっぱり適正な回答ってできないので。そうですよね。さっき言ってたみたいにいろんな要素がある中で今はこの状態だからこれが合うかねっていうところの提案をしていただいてるみたいなので。そうですね。なかなかだからパンって答えをパッて出せない、文字だけで見てこれに回答するっていうのはやっぱちょっとかなり本質とずれてしまったりとか、逆に良くないこともあると思うのでなかなか的確にはできないけど、その上でっていうその動画での回答とかはできるので、視聴者さん側からの意見とか目線とか聞けたんでよかったなと。どうなんですかって聞いてみないと悩みあるようでなかったりとか、でもよく考えたらあるかもっ
って思うこともあるじゃないですか。直接的にすごいトラブルがある人だったらもちろんあると思うんですけど、健康な人だったらそんなに緊張に出るとかはないから、逆に聞いてみるっていうのをすごいやってみたいなと思って今日ちょっといやなんかめっちゃ新鮮な機会で。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、この動画良かったらグッドボタンと、チャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次の動画で会いましょう。バイバーイ。バイバイ。